皆さんこんにちは。子育て総合センターからのお知らせです。第10回子ども遊びフェスタ運動会を開催します。みんなで体を動かして楽しいひとときを過ごしませんか。当日は玉入れやかけっこ、親子体操など楽しいプログラムをご用意してお待ちしています。ぜひご家族でご参加ください。日時は10月29日土曜日9時45分から11時30分で、会場は市民体育館です。対象は1歳半前後から就学前の子どもとその家族で、費用は1人100円です。持ち物は飲み物、着替え、汗拭きタオルなどです。動きやすい服装でご参加ください。お申し込みは不要ですので直接会場へお越しください。お問い合わせは子育て総合センター電話972-1301へお願いします。飯能まつり展が開催されます。奥武蔵の秋を彩る一大行事飯能まつりが11月5日土曜日、6日日曜日に開催されます。それに先駆けて飯能まつり展を開催します。第46回飯能まつりの見どころ紹介、お囃子の道具、祭りの衣装、お面、写真の展示、DVD の放映など、飯能まつりをより楽しめる内容となっています。一足先にお祭り気分を盛り上げませんか？展示期間は10月18日火曜日から11月6日日曜日の10時から19時で、会場は市民活動センターです。お問い合わせは市民活動センター電話978-7551へお願いします。市民会館からのお知らせです。新春落語会を開催します。落語は立川志らくさん、三遊亭鬼丸さん、春風亭一之助さんらで、色物は三桝門之助さんです。実力派話し家たちの落語で、2017年の初笑いはいかがですか。開催日時は平成29年1月22日日曜日の14時からです。会場は市民会館小ホールで、入場料は3000円です。チケットは10月22日土曜日9時から市民会館、10月25日火曜日9時から地域活動支援課で発売します。電話予約は10月23日日曜日8時30分から市民会館で受け付けます。なお未就学児の入場はご遠慮いただいていますが、当日は1歳以上の未就学児を対象に託児サービスがあります。託児サービスをご希望の場合は1月12日木曜日までに市民会館へお申し込みください。お問い合わせは市民会館電話972-3000へお願いします。名栗ふるさと祭りが開催されます。豊かな緑の中、活力ある地域づくりを目指す名栗ふるさと祭りは、山里の味を楽しんだり踊りの輪に加わったりと、名栗を楽しむことができる一日です。ぜひお越しください。日時は10月23日日曜日9時30分から15時で、会場は
農林産物加工直売所山セミ周辺です。主なイベント内容は特産品や飲食物の販売、体験遊びコーナー、ステージでの舞踊、ダンス、演奏です。お問い合わせは名栗ふるさと祭り実行委員会事務局、電話979-1121へお願いします。小丸トンネル通行止めのお知らせです。トンネル内の事故発生を想定した防災訓練を実施するため、小丸トンネルを1時間通行止めにします。恐れ入りますが、ご理解とご協力をお願いします。なお、迂回路は狭いため大型車は通行できませんのでご注意ください。日にちは10月26日水曜日で、時間は10時30分から11時30分の約1時間です。お問い合わせは飯能市県土整備事務所、電話974-2057へお願いします。環境緑水課からのお知らせです。街中清掃活動を行います。人通りの多い飯能駅、東飯能駅周辺の市街地を中心に清掃活動を行います。皆さんで飯能の街をきれいにしましょう。日時は10月29日土曜日9時から約2時間程度で、集合場所は市役所西側駐車場です。持ち物はゴミ袋、軍手、タオル、作業しやすい服装です。お申し込みは10月26日水曜日までに、電話または E メールで環境緑水課へお願いします。お問い合わせは環境緑水課、電話973-2125へお願いします。飯能市ご当地アプリの機能として、子どもの健康ナビの運用を7月1日から開始しました。子どもの健康ナビは、子どもの予防接種のスケジュールを自動作成し、接種予定日のメール通知を行うサービスです。また検診のスケジュールもメールでお知らせし、子どもの健康に関する情報をアプリで手軽に確認することもできます。予防接種は生後2ヶ月から始まり、ワクチンの種類によって間隔や回数、期限などが異なり、スケジュールを立てるだけでも大変です。子どもの健康ナビを使えば、生年月日を入力するだけでアプリが自動計算してスケジュールをメールでお知らせします。急な予定や体調不良で接種日が変わっても、アプリが自動でスケジュールを再作成します。アプリでは予防接種のほか、感染症の流行情報や親子で参加できる教室のお知らせなども配信します。子どもの健康ナビは飯能市ご当地アプリ内の子育て機能でご利用いただけます。まずは飯能市ご当地アプリをインストールしていただき、ぜひ子どもの健康ナビをご利用ください。放送内容についての市役所へのお問い合わせは、平日の午前8時30分から午後5時15分の間にお願いします。それでは今日も元気にお過ごしください。以上、飯能市役所インフォメーションでした。